おはようございます、こまです。今回は伊藤さんで買ったもう一本、こちらのですね、太軸ですね。こちらも初めてですけども、まあ基本は鉛筆形状です。かなりの太い芯ですね。こちら本当にどういう書き心地か楽しみですね。皆さん鉛筆書いてますでしょうか。やはりどうしてもボールペンとかマネージとか写真とかありますけども、鉛筆の感触もう一度確かめるのもいいかもしれません。この感触はどうでしょうか。ではスタート。それの 8B ですねを購入しました。 8B ですね。でこれは普通の鉛筆に比べて、太いです。ちょっと前回のと比べてみましょうか。前回のライア、これは普通の形状なんですけども、このぐらいの差があります。太いですよね、まあ、この芯 の先を見ればわかりますね。結構な、黒い芯のところも太いですよね、まあ、より、柔らかく、描けるかなと思って購入しました。ちょっと描いてみましょうか。今回も同じく宮古黒ですね。どうでしょうね、和紙とやっぱり鉛筆雰囲気はいいですよね。最高、まあ、少し太軸なので私の好みにはぴったしかなと思いますね。今回は何を書きましょうかね。うん、日向川での遊びの書きましょうか。めちゃくちゃいいです。小声になっちゃいますけども、非常に理想の形に近い柔らかさですね。少し柔らかい方が私の想像と合ってくるかなと思います。川でのひととき、またこのトマト、冷やしトマト、いやきゅうり、もしてみたいなと思いますね。季節的に桃なので桃も楽しみたいなと思いますね。ほとんどこれは先を楽しむのようになってますね。まあいいですよね、先を楽しむ。うん、なかなかいい感触ですね。もう最近すごく、気温が上がってきましたので、やはりまあ街に出るよりも川をどう楽しく過ごすか、私のこれからの季節の楽しみの一つですね。今回も、川に行こうかなと思ってるんですけども、まずテーマですね。で、どうしようかな。思いっきり
笑う、ちょっとまあ私の動画ですね、笑う笑顔はなかなかないんですけども、何かこういう笑うことで非常に有意義な時間が過ごせると思うんですね。ちょっとそれをですね挑戦してみたいなと思いますね。そうですね、頭ちょっとオーバー表現をちょっと言葉があれですけど、あえてしてみるというのもまあ面白いかなと思いますね。どうでしょうかね。まあ非日常というか、いつもの違う時間の体験をですねしてみようかなと思いますね。なかなかこのペンいいですね。ファーバーカステル、さすがですね。非常に感触が気持ちがいいです。太ちくがいいですね。面白いですね、この一本。なんかこういう一本を買うとですね、なんか順番に試してくるんですけども、なかなかいいかもしれません。そしていつものように後を美しくですね、ひげ先を楽しみですね。今回まあちょっと動画で表現できるか分かりませんが、思いっきり笑うオーバー表現というものをですね意識してみたいと思います。はい、いかがでしょうか。こちらですね、まあ、前回の、ライラよりですね、非常にまあもちろん芯が太いので、柔らかい感じを得られました。私が想像している、鉛筆のですね、感触、柔らかさ、グッと押されたり腫れたりっていうのを、まあ、まだ昨日よりは近いかなという感覚ですね。この芯の太さ、そしてこちらは8B ですか、またこれでしっかりと、まあ、力を入れるとこ、そして力を抜くとこ、跳ねるとこ、止めるとこを楽しむですね、日本語を楽しみたいと思います。皆さんどうでしょうかね。鉛筆も書く時間、これも意外と楽しみです。ぜひ皆さんもやってみてください。まあ、時にですね、こういう鉛筆でさらさらと絵を描くのもいいですし、またそうですね、一節、まあ、縦型の便箋みたいなので一節だけ詩のようにして書き留めるのもいいかもしれません。何かこう時を過ごすのも流されるのなしに、一つ立ち止まって書いたり、ちょっと心の例えば一文字で表してもいいかもしれない。そんな時にこの鉛筆で書くとまた新鮮な気になる。ぜひ皆さんもしこの動画が楽しければチャンネル登録もします。ではまた次の動画にしましょう。